4番線のドアが閉まります。ご注意ください。緑色7両乗車口でお待ちください。自由席車両は1号車と2号車でお待ちください。ご乗車にはご注意ください。当駅を出ますと次は宮原に停まります。発車までしばらくお待ちください。この列車は宮原、上尾、北上尾、桶川、北本、本郷の順に停車します。まもなく6番線を列車が通過いたします。21番線の川越線ドアが閉まります。ご注意ください。
Your attention, please. The Tsubasa 141 for Shinjuku is leaving at 2 p.m. from track 21. Thank you.